今回はアビガンについて新しい報道がありましたので皆さんにお伝えしていきたいと思います。先日アップしたアビガンの動画なんですけど YouTube の方でちょっと削除されてしまったので今回はまたそれとは別の新しい情報なので皆さんにこれからお伝えしていきます。まず神奈川県は21日新型コロナウイルスの感染者を受け入れている県内医療機関で富士フイルムの抗インフルエンザ薬アビガンの投与を認めるよう政府に要望書を提出した。新型コロナウイルス向けの臨床試験は未実施だが中国国内では同様の成分を持つ医薬品にウイルスに対する効果が認められているという。また別の新聞なんですけど厚生労働省は22日新型コロナウイルス感染に対する治療に新型インフルエンザ薬として政府が備蓄しているアビガンが使えるか検討する方針を明らかにした。数日内に必要な手続きを行い効果を確かめる臨床研究を始めるという。アビガンは富士フイルム、富山化学製、タミフルなど既存の抗インフルエンザ薬が効かない新型インフルエンザが流行し政府が判断した場合のみ使えるという条件で2014年に承認され備蓄されている。妊婦が使うと胎児に副作用が出る恐れがあるため妊婦には使えない。エボラ出血熱に対する効果も期待され実際に投与もされたが承認には至っていない。新型コロナウイルスにはまだ治療薬がない。世界保健機関は抗 HIV 薬やエボラ出血熱の治療薬として開発された抗ウイルス薬の効果について臨床研究を進めており3週間程度で結果が出るとしている。国内でも抗 HIV 薬などが使えないか研究が始まっているということでいくつかその新聞やニュースでアビガンが取り上げられるようになっているんですけど今後どうなるかそこにちょっと注目していきたいと思います。今回もご視聴ありがとうございました。